訪れた人たちが不思議そうに眺めている白いカエル。先月29日、津市内の水田で白いオタマジャクシを見つけた人が鳥羽水族館に届け、今月12日にカエルに成長したということです。体長1.5センチほどのアマガエルで、水族館によりますと、突然変異で先天的にメラニン色素がないアルビノと呼ばれるカエルだということで、赤い目が特徴です。普通に自然界で見るのはなかなか難しいと思うので、かなり珍しいものにはなると思いますね。突然変異のカエルは白のほか黄色や青のものもあるということです。